がある。理想と現実。おおりゃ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 。この高速タイピングが目に入らぬか。コードを書く速さなら誰にも負けないぜ。チャット GPT、 このコードの書き方を教えて。よし、これをコピペット。できた。最近手打ちでコード書くこと減ったな。ブラインドタッチ？何それ、おいしいの？エンジニアハイスクール。